食べ物変化あるかなって見たんですが、はい、あんまりね届いている食べ物に変化がなかったんですけど。あ、本当ですか。みーちゃんはなんか最近こんなの食べたよとか。あ、そういえば昨日お芋フラペチーノ飲みました。この時期だ。そうなんですよ、新作。昨日から販売されていたらしくて。 そうか、1日ね。そうなんですよ、もう早速飲んできました。美味しかった。めちゃくちゃ美味しかったです。芋けんぴが上に乗ってて中にも入ってるんですよ、かけらが。刺さらない、大丈夫心配になっちゃった。1本丸々は入ってないです、ね、吸い込んですぐスタローで。芋けんぴ直はきついですよねやばい、それちょっとね砕いた芋けんぴがカリカリした食感があって食感プラスで、ね、プラスされるっていうね、美味しさプラスで、ね、命がけで飲んでないです大変な飲み物になっちゃうよねそんな危険な飲み物ではなかったというかでもあの、はい、お芋フラペチーノだけじゃなくて他のいろんなところでお芋関連のスイーツやってますよね。ナナさん食べました？なんかまだ何も食べてない。あ、なんかこの前ゆいさんがミニストップのお芋のソフトクリーム食べてらっしゃいましたよね。食べてた、食べてた。そう、もうあれも気になりますし。いやいいね。あとピノもお芋味のものが出てるんですよ。珍しいね。そう、もう食べなきゃと思って忙しいですねこの時期。お芋活動が忙しい。お芋活動が芋活追われてます。お芋活動いや本当いろんなところでね、こんな発売されるともう追いつかない ね。いや本当ですよね。胃袋何個あっても足りないです結構あの持ってきてる袋が大きいなと思ってそうなんですよ、中に入って結構これぐらいの量持ち歩いてるんですよねいっぱいなんか入ってそうだなっていうので毎回ちょっと気になってたんですけど今日は干し芋買ってきました。お芋活動が今日もお腹にたまるかなと思って確かにお腹にはねたまるのでね、うん、いやちょっと皆さんもこの季節ならではのものもね食べていただきたいと思います。はい。